綺麗ですね。今日の舞台はここですか？佐賀テレビの中村さん。ここは佐賀県の北部にある瀬振村です。今日紹介するのはどんな家族かと言いますと、こちらの方々です。これはオカリナですよね。いやー、優しい音色ですね。演奏しているのはシャナ。プロのミュージシャンとして活躍しているこの2人、実はご夫婦なんです。ギター奏者の原健太郎さんとオカリナ奏者の妻真由子さん。2人が奏でる音はとても素朴で、聴いていると心が和むんですよね。確かに。ここが瀬振村にある原さん夫婦の家です。元は築70年の古民家。それを改装して住んでいます。長女のかのこちゃん。好奇心旺盛な山の子です。あら、逃げられちゃった。そして今年生まれたばかりの次女ひかりちゃん。葉っぱ。よーし。原家の暮らしはとにかくのんびり。この日は家の畑でお芋掘りです。行くぞー。お母さんにくれた。あ、こっちか。ありがとう。どうやって食べようか。お味噌汁に。お味噌汁。お味噌汁もいいですね。シチューにもしていい。シチューにもしていいし。してくれる可能性。あ、水がほら。原さん夫婦はもともと瀬振村に住んでいたわけではありません。4年前、たまたま演奏に来た瀬振村の美しさに魅了され、そのまま移り住んだんです。普通父親が働きに行ってる子だと、もう子供ともう顔を合わせない日だってありえるわけじゃないですか。それに比べるともうそういう人の一生分はもうずっと子供の顔を見てるかなと思いますけどね。だから一番子供のなんか成長期の間をずっと一緒に過ごせてるっていうのは一番魅力ですね。ふっとこう見ると緑が綺麗で、こう空も雲も綺麗で、雨が降っても雨も素敵で、なんかその時その時目に入るものとかそういうものがすごく好きでいられるのがすごく幸せ。佐賀県鹿島市にある呉竹酒造。この日、その中にある酒蔵を開放してシャナのコンサートが行われました。へえ、酒蔵の中で演奏するんだ。結構緊張感ありますよね。いやー、こういうの見るとミュージシャンって感じがしますよね。
さて本番前の2人ってどんな感じなんですかね。やっぱり緊張してるんでしょうか。10人だろうが1000人だろうがあんまり変わらないかな。変わらない、することも変わらないし、気持ちも変わらないし、だから控え室ではさすがここでも自然体ですね。それぞれ集中っていうかね、なんか哀愁があってものすごくなんか気持ちの中が癒されるんですよね。だからいつも聞きに行っています。嬉しいサイクルですよね。なんかずっとこの曲いいなって、やっていいなって聞いて、嬉しいなって、それをずっとでそれで生活させてもらってる自分たちがありがたいなって。なるほど。演奏する側と聴く側の嬉しいサイクル、いい表現ですね。ここはコンサート会場と同じ鹿島市にある妻真由子さんの実家です。2人が演奏するときは両親に子供を預けることも多いそうです。やっぱりお孫さん可愛いですか？可愛いね。娘さんとどっちが可愛いですか？それはもう孫が可愛い。もう娘は平くず口ばかり叩いてね、もう気持ちいいよ。羽がね、触ってごらん。気持ちいいよ。なんでそんな好きなの？だってさ、お部屋とお風呂みたい。いい家族ですね。でも娘さんがミュージシャンになるってことに反対はなかったんでしょうか。お年寄りがじっとこう目つぶって聞いておられたんですね。で娘たち夫婦の演奏によってこういうふうに感動をしていただいてるのかなと思った時にですね、もういいかとね。真由子ちゃんはなんかするやろ、なんかするやろ、もう小さかったから言われて大きくなりました。この人生良かったなと思ってます。すっごく私は幸せです、子供を見てて。ここはお寺ですか。鹿島市にあるこのお寺は真由子さんが子供の頃から両親と一緒に来ていた思い出の場所。今日は住職さんに頼まれてここで演奏することになったんです。もう胸がいっぱいになってもう涙が出そうだけど心は嬉しくてね、感謝でいっぱいですよ。オカリナの音色っていうのは本当に澄んだ音色でね、そういうふるさとの心をこう揺さぶるようなね、そういう思いをして聴かせてもらいました。お、原さん一家に来客みたいですね。はい、お隣の三瀬村で養鶏場を営む小野寺さん一家が遊びに来ました。小野寺さんと原さんの家族は親子がともに同世代、家族同様の仲なんです。実は小野寺さん、東京の下町生まれで以前は大手広告代理店に勤めていました。しかし福
福岡支店で働いていた時に訪れた三瀬村の人と自然に魅せられ、夫婦で佐賀県に移り住んだんです。へえ、東京から。僕はある意味東京の下町だったので、すごい佐賀の田舎に懐かしさを感じたっていうので、すごい人のなんかつながりが懐かしいなと思ったんです関山対三瀬山。さあ行くぞ。泣きっこなしよ。さあどっちが先に棒をしょったのか。興奮しないように。よーい。スタート。はい、せーの、万歳。万歳。この日、原さん一家は福岡市にある病院へと向かっていました。2人がここにやってきたわけはこれ、オカリナ教室です。オカリナのレッスンもやってるんだ。あ、みんな一生懸命練習してますね。コンサートと同じくレッスンも重要な活動の一つです。佐賀県内はもちろん、こうやって県外にもオカリナの魅力を伝えているんです。へえ、いろんなところで教えてるんですね。引っ張る音ですね。まゆこさん、ひかりちゃんを抱きながら教えてますね。大変そう。あらら、かのこちゃんはレッスンに飽きて絵を描き始めちゃった。いつもこの笑顔で私たちも練習しながらほっとしてます。教室っていうことなのに、子どもたちがちょろちょろしても笑顔で皆さんですね、許してくださって、もう本当に感謝してます。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。本当に遠いところから来ていただくのでですね、申し訳ないなと思うんですけど、でもやっぱり皆さん待ってらっしゃるので、ぜひ続けていただきたいと思ってます。音楽の魅力だけじゃなくて、原さん夫婦の人柄に惹かれる方も多いんでしょうね。でもこの2人はどうやって知り合ったんですか？実はここ福岡が2人の出発点なんですよ。福岡市中央区大名瀬振村に移る前、原さん夫婦はここで暮らしていました。こんな都会で暮らしてたんですか？今から10年前、2人は福岡の音楽スタジオで初めて出会いました。初めて会った時にいきなりいろんな太鼓を出してきて、インドネシアの太鼓とか、これはねタイの太鼓だよとか、そしてねその太鼓をパカパカ叩いてくれたんですよ。叩き始めて、私はでもその時その変なのを見て、この人と将来一緒に暮らすんだなって思ったんですよね。なんで思ったんですかね。好きとかそういうんじゃないんですけどね、一緒に暮らすんだなって。へえ、面白いな。ところで2人はどこに向かってるんですか？2人の思い出の場所です。ここから全部が始まったんやけどね。ここは雑貨屋さん？はい、まゆこさんがふらっとこの店に立ち寄ったことが全ての始まりだったんです。シャナの生みの親ですこの方がいらっしゃらなかったらシャナはないんです。本当にね。不思議ですよね。あの時はね、なんかこの店の店主小川さん、初対面にもかかわらずオカリナを始めたばかりのまゆこさんに店内でのコンサートを提案したんです。いきなりコンサートやっちゃったの？演奏はひどいもんだったと思うんですけどね、今思えば。だけどなんかその時間をみんなで共有したことをみんなで喜んだのが自分たちの原点かな。本当ですよね。出会いとかっていうのはね、きっかけとかっていうのはやっぱり皆さん平等に来てるのに、それに気づくか気づかないかっていう部分だと思うんですね。で、ちょっとやってみなさいよっていうのに、じゃあちょっとやってみようっていう気づきの部分、ただそれだけ
からチャンスをこうつかめていったんだと思うんですけどね。この時真由子さんのためにギターで伴奏したのが夫の健太郎さん。こうしてシャナは誕生したんです。へえ、ここがシャナの原点なんだ。ところで健太郎さんはこの時何をしてたんですか？健太郎さんはこの当時近くのタイ料理店でコックさんとして働いていました。へえ、コックさんだったんですね。このお店が当時健太郎さんが働いていたお店です。ここで料理人をしながら音楽活動をしていたんですね。当時の仕事仲間が初コンサートの様子を今でも覚えていました。みんなが何もう一丁フィネそうそれみんな寂しいだから僕はすみませんお疲れ様ですもみんなはまだもう一丁とか料理っていうのもものを作って喜んでもらうっていうので、音楽も全く自分の中では同じです。いかになんていうかな、お客様に喜んでもらうかっていうのはちょっとここから学んだよね。2人でやったコンサートが人に喜んでもらえた。そのことが音楽活動に専念するきっかけになったんです。でも仕事を辞めて音楽一本で生きていくことに不安はなかったんでしょうかね。すごい勇気はいりましたけど、まあやってみようと、一人じゃ勇気ないけど、とりあえず2人でならやってみようと。佐賀県瀬振村に住む原さん一家のお宅。普通の家庭では朝の支度で忙しい時間帯ですが、原家にはゆっくりとした時間が流れます。おお、さすが元料理人の健太郎さん、包丁さばきが違いますね。できるだけでも手作りがいいですね。手作りがどうせ近所にお店はないしせーの、いただきます。いただきます。お父さんいただきます。頑張れ笑いになるぞ箸が止まるというか、なんかね、こういつもせせらぎの音とか鳥の声とか聞こえるので、あらあの虫がもう鳴き始めたねとか、あらあの鳥が鳴いてるねとか、そんなこと言いながらのんきに毎日ご飯食べてますどこか懐かしくて日本の食卓の原風景を見てるみたいですね。この日の午後、原さん一家は同じ瀬振村の民家を訪れました。近所の人たちによる手作りのミニコンサートに招待されたんです。村の内外からおよそ40人が集まりました。お客さんと近くていい雰囲気ですね。
かった。楽しかったね。とかね、最初のコンサートを思い出しながらっていうのもありましたけどね、生音でお客様足元みたいな。音楽ごとこうみんなに打ち解けるっていうか、でその中で皆さんこう涙してる人とかがたくさんいらっしゃるんですよね。なんかこう心の奥に響く何かを伝えられるようなご夫婦なんだなと思いました。この家族を見てるとなんだか時間がゆっくりと流れる気がしませんか？そうですね。何か大切なものを思い出させてくれる、そんな家族ですよね。強く吹いても出ない音はね。そう上手。そう、お目つぶって低いよ。やっぱ親のすることはしますよね。親のすること。それぞれがやりたいことをできて、でお互いにやりたいことを尊重し合えて、伝えたり実際にやっていけたり、そういうことができる雰囲気の家族でありたいですね。音楽を聴いているっていう感じで人が私たちの音色を聴くんじゃなくて、本当にこう風が鳴ってたり木がざわざわって言ってたり小鳥が鳴いてたり、そういうのが聞こえているような感じで人の耳や心をこう通り抜けていくような感じになると素敵だな。今ここ